とコーヒー作ってるから。うるさくしないで。違う。黙っててって余計な話しないけど。ああ。私に余計な話をさせないよなんか豆腐が美味しいよ。うん。豆腐美味しいね。美味しい。どこのかな。ここの。大豆が違うんかな。めちゃくちゃ歌ってんじゃん。また溢れるかな。可能性は調べとくよ。あ、もうそんなに急に入れたら厳しい。怪しい怪しい怪しい。コップはどこだ。テーブルの上に置いてきた。お、満タン。そうなるんですね。まだまだまだ厳しい。こっちにやってこっち。バサーってやったね。できたどっち。いい眺めだね。工事現場ビュー